試乗とマフラーのサウンドチェック。7000回転ぐらいまで回るからね。あ、面白いなこれ。鼓膜破けそう。ゆうし君、こんにちは。今日は3月7日5時20分、気温は7度、風速7メートルぐらい。強い。寒いですね。寒いです。すげえ寒そうだね、よし。寒いですよ。大丈夫。はい。やっていきますか。そんな寒い中、はい、オープンカーが入ってきましたと。前回の動画でご紹介させてもらいましたね。はい、一度販売させていただいて、戻ってきた出戻りのお車でございますと。はい、走行距離が3500キロぐらいですか。前回販売した時よりも増えて、で車検が2年、取ったばっかりになって、この、パーツが新しくくっついて、はい、で、お値段据え置き269万8000円と。何と据え置いてるのかっていうと、前回販売した時と同じ価格という形でございます。OK ですね。はい、ただ車検取り立ての車でもあるので、はい、言い方変ですけど、そのまま乗っちゃっても大丈夫なのかなみたいな、はい、そんな感じの車ではございます。もちろんご納車前に、言ってもやっぱり整備してねっていう場合はもちろん整備可能なんですけれども、はい、うちはそこら辺は自由でやらせてもらってるので、はい、あとはこっちでやるよとか、自分でオイル交換とかするから大丈夫だよっていう方なんかは、このまま乗って帰れるという感じでございますね。はい、で細かい内容はまた前回の動画を見ていただければと思うんですけれども、今日は試乗と、マフラーのサウンドチェック、はい、これをやっていきたいと思います。で第2弾の動画になるので日も暮れそうですから、はい、ちょっと早めにパパッとやって、この動画はちょっと短めになるかもしれませんが、はい、やっていきましょう。じゃあ本日もよろしくお願いします。お願いします。はい、そうなんですけど、ヨッシー君、はい、試乗したいんですが、もう車がこんな感じなんですよ。出れないじゃないですか。出れないからちょっと移動するので、はい、ちょっとお待ちください。お願いします。ちょっとお待ちくださいね。はい、すいません。お願いします。すぐ終わりますから。一旦ここでもう一台移動しますからね。ちょっとお待ちくださいね。すいませんね。寒い。よいしょ。OK。こんなさ、はい、移動ばっかやってたらさ、はい、もうそりゃかぶるわって話だよね。特にロータリーエンジンなんかはね。本当はそうですよね。 OK。じゃああとこれだけ動かしたら準備しますんで、ちょっとお待ちくださいね。はい。
OK。テトリス状態だよね。K だからいけましたね。でも K だからいける。K だからいけるでしょ。じゃあヨシ君、はい。エンジンも温まってますので、はい。とりあえずマフラーサウンドチェックいっちゃいますか。はい。ね、お願いします。いきますよ。まあ改めましてですけれども、はい。この車のその改造してるところは、じゃあさらっとボンネット見ちゃいましょうか。もう一回改めまして、こんな感じでいじってありますよと。まあまあ至れり尽くせりパーツがくっついていて、はい、まあ、HKS のフラッシュエディターが入ってて、マフラーは HKS の触媒、HKS のリアマフラーが入っているという感じなのと、あとはまあカーボンエアテンクとかね、サージタンクとかね、エアクリーナー、ブローフバルブ、まあここら辺も入ってチューニングされているという感じでございます。いきますよ。はい。すごいよね。いや、すごい。軽自動車とは思えない。これは7000回転ぐらいまで回るからね。はい。じゃあ行きますか。早速試乗。もう日が暮れちゃうね。寒い。行こう。はい。本当はさ、オープンカーだからオープンにしてとかって思いますけれども、まあ本当はそうでしょうけど、とてもじゃないけど寒くて無理。前回だからお客さんに買ってもらったのに、あれいつどうとだっけ、何月だっけ。まあ少なくとも寒くはなかったんでね。そうですね。でも暑くもなかったんだよね。だからちょうどいい時期だったんだろうな。どうしてもやっぱ日が暮れるのは早いからね、撮影毎回もうこんな感じじゃない？ギリギリだよね、はい、昼間仕事してで空いた時間で最後動画撮影やろうとするとどうしてもこういう感じにはなってしまいますけれども。なります。そんな低くないんだよね、確かに。この音思い出しました。この音思い出す。はい。思い出すでしょ。言ってましたね。そう。これなんだっけな、動画の中でも確かコメントとかで、はい、なんでこんな音するんですかとか何が入ってるんですかとかさ、結構言われるんだよね。ガソリン入れてこうかな。ちょっとメモリが少ないからちょっとスタンドいきますか。じゃあレギュラーをどうしようかな。10リッターで。はい、お願いします。一時ガソリンなんだっけ、ピットストップです。どうも。すごいよし、10リッター入れただけで、はい、メーターが半分以上になっちゃったよ。あ、本当だ。あ、そんなじゃあ入らないんですかね。入んないんだよ、これ多分。そういうことですね。何リッターなんだろうね。だって残り 2メモリのタイミングで、はい、もうガソリンランプがついてたのよ。はい、普通1メモリじゃん。あ、確かに。そう2メモリでエンプティーですよね。でもなんかちょっとなんかあったら嫌だから、なんて言ったらね、車屋さん幾度となくガス欠を経験してますからね、我々。はい。で前回これハンドル切った時にさ、ここに当たるから危ないみたいな話をしてたんですよ。言ってましたね。そう。でもこれ、まあ、上下できるから、はい、まあ、ちゃんと自分の位置にね合わせてあげれば、まあ、その心配はないのかなとは思いますけどね。はい。早えな。早えなこの軽。すごい早いね。早いですね。年代によってはさ、うちに1台さルークスがあるじゃん。台車っていうかなんか倉庫みたいになっちゃってるさ、はい、あの年代ってその多分燃費をいかによく数字上するかっていうので逆に出力をね結構抑えられてる気がするんですよね。だからすっげえ遅いなーみたいな感じの、めちゃくちゃ遅いなこの軽みたいな感じだったんですけど、まあ、これに関してはねそんなに燃費と数字にこだわることなく、はい、とにかくパフォーマンスを元に作ってると思いますので、そ
それにチューニングが加えられる。これすげえ下からブースト効いてんだよ。すごいね。キャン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 言ってますね。それでもまだそんなに踏んでないからね。このプシュープシューの音の正体はブローオフバルブですね。 HKS のね。でそれを開放してあるという感じでこうなってるわけですね。別に異常じゃないんですよね。異常じゃない異常じゃない。こういうもんなんですよ。こういうもんです。道が混んでますのでちょっとルートを変えます。はい。ここら辺が地元の強みです。臨機応変に。臨機応変にいかなる場所もいかなる道も大体分かってる。そして大体友達がそこにいる。なんか前回はこの小ささゆえの怖さみたいのがあったけど、はい、あんまり今回ないな。なんか乗りこなしてる感が少し。面白いなこれ。結構進入がすげえな。こんな動きなんだ。どうですかヨッシーさん。全然 K って感じしないですね。やっぱ K って感じしないよね。まあ、ボディはもちろん K だけどね。でもまあもちろんそのあれかな、やっぱ味付けなのかな。出だしはガーッと速いけど、はい、ちょっとやっぱ上で物足りなさはある。でも十分って感じだよね。どんどん山奥来ちゃいましたね。一体どこか分かんないですけど。分からないでしょ、はい、そうなんですよ。この奥にですね、さらにもっと深い公園があるんですよ。市長選ですからちゃんと見させてもらいますし。なるほど。そんなに踏んでない。そんなに踏んでなくて、コーナーが面白いなこれ。サーキットとか行ったら多分めちゃくちゃ面白いと思う。確かに。ブレーキはなんかブリッツ入ってる割にはまあ効きはマイルド、はい、ただやっぱりねちゃんと走る時になったらその性能は変わるんだろうけどね。でこの車はまあ、右のね運転席窓パワーウィンドウ、はい、と、まあ、助手席はもちろんありますけれども、はい、よし君後ろのこの小窓を映していただきたいんですが、ここもですね開くんですよ。なんか前回巻いたような。そうで音が聞こえるっていう。鼓膜破けそう。きますね耳に。あ、面白いなこれ。面白いな。俺だけ？助手席乗ってたら分かんないか。いやこれ運転して楽しそうなのは分かりますよ。何プシュプシュって聞こえない。運転してて楽しそうなんだろうなっていうのは分かりますよ。そういうことね。はい。まあ、サーキットみんな走ってるんですもんね。一回 HKS のあれでさ、はい、つくば行ったじゃん。あの時だって S660 だけのなんかミニサーキットみたいなやつだもんね。そういうクラスがあるんですかね。あると思うし、やっぱそういうイベントがあるんじゃない、やっぱり、S660 だけでサーキット走りませんかみたいな感じのイベントとかショップ開催のさとか1台確か突っ込んでたよね。雨だったしねあの日ね。でもそういう車ってことですよね。そういう車だね。そうだね。まあ街中でも面白いけど、サーキットなんかでこの MR、ミッドシップレイアウトのねリア駆動のエンジンっていうのはどんな動きするんだろうね。ブレーキをかけた時にでも荷重エンジンは後ろ側だから、はい、テールがブレークすることはないんだろうな。後ろに荷重がかかるからね。前につんのめって曲がろうとすると後ろがブレークしてパーンってこうスピンしたりとかするじゃないですか。はい、私富士でそれです思いっきりスピンしてやったじゃないですか。してましたね。あれの原因はそれなんで、はい、ブレーキ踏む曲がるでケツが抜けて
なのにアクセル開けないからそのままスピンしたっていうのが検証結果、自己検証結果でございましたので、はい、まあその可能性がね、荷重がトランクに後ろにある分、まあ、そのケツが抜けることが少なくなる、はい、あとは逆にアクセルをバンって開けた時には後ろにエンジンがあって後ろのタイヤに荷重がかかるので、はい、まあ、やっぱりよりグリップ力が増すよね。そういうことですね。そう後ろに荷重がグッてかかった時に後ろにエンジンがあればね、はい、なおトラクションがかかるのでその分力を発揮することができるという感じですよね。ちなみに、まあ、話をちょっと車の売買の話に戻すと、はい、このお客様はですね、まあ、買って半年1年経ってないぐらいかなで、まあ、ちょこちょこ連絡 LINE で取ってたりとかしてたんだけどさ、はい、ちょうどこの間京都に出張行ってる日、日曜日かに LINE が入ってて、で車を3台ぐらい持ってるから、はい、S660 もう楽しみましたと、はい、売却しようと思うんですけれどもいくらぐらいですかねみたいな、こんな感じで LINE が来て、はい、で、まあ、今だとこれぐらいじゃないですかねっていう話の中で、逆にご希望はいくらぐらいですかって言ったら、まあこれぐらいですと、なるほど、結構いい値段ですねと。でも今の相場だと大体今これぐらいで、まあとはいえ買ってもらってるし、とはいえカスタムしてあるしチューニングしてあるしっていうのがあるんで、ここら辺まで頑張れますと。なるほど、はい、じゃああともう一声ここで着地しますかみたいな、はい、感じでお客さんが言われて、そうしましょうみたいな感じのやり取りがわずか1時間ぐらいの間でパッパッパッパって LINE で決まってしまったっていう感じ。LINE でそうで、このお客さんね、実は僕ね結構ね好きな、なんていうのかな、かっこいいおじさんなんですよ。かっこいいってその見た目がかっこいいっていうよりかはなんかこう雰囲気がめちゃくちゃ良くて好きなんですよ、はい、多分結構お金もそれなりに持ってるんじゃないかなと推測されますし、はい、乗ってるバイクはね俺を見せてもらったんだけどもね、昔の1970年代の昔のやっぱそれもホンダのバイクだし、はい、で次またなんかね車をね買うって言ってたんですよ。でもね教えてくれなかったんですよ。あ、そうなんですか。そう、普通の車だったら教えてくれるじゃん、はい、例えば GTR 買おうよとかさ、はい、いいよ、例えばベンツだったらベンツの何買うよとか、多分ねそのレベルじゃない、なんか高いのを買おうとしてると思うんだよね。いやめちゃめちゃすごい人なんじゃないですか。本当はだと思う、おそらく。すごい。そうでもなんか僕ちょっと苦手なタイプでいうところのその俺お金持ってるぜ、ブランド着てるぜみたいなタイプの方いらっしゃるじゃないですか、はい、ああいう方とは全然違って普通な感じのおじさまって感じ。じゃあもう本物じゃないですかもうなんだけど、パッて見ると俺なんかいい時計してるなみたいな、いやそれってあれですね、なかなか買えないですよねとかって言ったら、いやそうなんだよみたいな、いやフラッと寄ったらたまたまあってさってロレックスだったんだけどね、フラッと行ったらたまたまあってで買えるっていうからさ買ったんだよ。まあ夜までは誰でもできるじゃん、はい、でもなかなかさっと買えないからね。そうっすよね。そうで俺もねロレックスねヨシもしてる持ってるけど、はい、なんて言ったらいいんでしょう、本当に買えないんですよ新品は。だからじゃあありました検討します、そんなお客さんには売ってくれないんですよ、はい、だからやっぱその場でパッて決断する人、どん詰までパッてはまっていく人じゃないと買えないので、やっぱねそういうの持ってたりとかね、なんかちょっと秘密があるんですよね、でもあれだよ、売ってもらう時も買ってもらった時か、はい、買ってもらった時もそうだし、これを、ね、戻してもらう時、はい、もう一緒に、ね、奥さんと一緒に運転でして来てもらって、ね、やってくれたんですよね、でノーマルパーツもこれ何個かあるんだけど、はい、だそういうのもわざわざトラックで持ってきますって言って持ってきてくれたりとかさ、すごくいい人っていう感じなので、さっきの話じゃないけど、はい、値段のこう調整があるわけじゃないですか、はい、で本当はさやっぱ相場で欲しいわけよ。だし販売の時の下取りとやっぱ買い取りって実はちょっと違って、はい、やっぱり買い取りだとしたらやっぱ買い取ったこの車で商売をしなきゃいけない。で本質的にはオークションの相場がある中でそのオークション相場の下で買わなきゃいけないというか、はい、買うのが通常なんですね、はい、それは分かりますよね。そうです。でオークションに出して利益が出るっていうのが普通、はい、でも今回はうちで買ってもらったし、この車はうちでそのまま直接売れるし、はい、お客さんもめっちゃいい人だしっていうところがあったので、オークションの相場より、下手したらもうちょっと上かなぐらいで、最後のだからお客様のその推しの一手でもうちょっと上になっちゃったみたいな、はい、そんな感じで買い取りはさせてもらったんですけどね。1台目これを作られたでもその人はワンオーナーで買ってるわけじゃないから分かんないか、とはいえこの車をその作った人もすごいお金持ちの方、はい、その人は何台も
どんな車乗ってるかも分かってるんで、まあまあお金持ってるんでしょうねはいっていう方が乗ってましたと。で、お二人目僕から買ってもらって、それでこの間僕に売ってもらったうちのお客様は、そういえば仕事何やってるか聞かなかったな、そういえば他何車買おうとしてるか教えてくれなかったな、なんですけど、きっと多分お金持ってるんじゃないでしょうかねっていうダンディーなおじ様でございましたと。さあ3人目はうちで売れるのでしょうかとっていう感じですね。いや欲しい人いるでしょう、これは。まあそうだね、だから前回もね、そうだよ、だって前回の動画ね、前回の動画出して、はい確かその日じゃなかったかな、その日の当時さ動画を夕方6時ぐらいに確か上げてたのよ、はいでもう7時8時ぐらいにはメールの問い合わせが入ったの。はいそれ23件入ってたの、もうすでに。なんだけどメールの問い合わせをして、でその後、まあ夜だからさ俺も返信しないじゃん、はいその後夜8時ぐらいに電話かかってきたんですよ。でたまたま電話俺転送になってるからさ、はい出たら、いやいやメールも入れたんだけど、まあ電話の方が早いかなと思って電話しましたと。はいでこの S660 気になってるんですけどって話で、ありがとうございます早いですねって話になって、はい電話1番手ですみたいな。で問い合わせ何件かありますかって言われて、何件かありますよみたいな話させてもらったら、じゃあすぐ見に行きますわみたいな話で、はいその次の日か次の次の日ぐらいにはもうお店来たんだよね。で車見て、まあいいですねと。値引きとかってあるんですかみたいな話で、いやうちはごめんなさい値引きやってないんですよって話で、うちはさ押し売り営業しないわけじゃないですか、はい、日本一営業しない中古車販売店なので、はい、どうしますか、帰ってご検討いただいても全然構いませんのでって話したら、もういいです、いやこれ今買うのでみたいなっていう感じ。そうですか、ありがとうございます早いっすねみたいな。即決。そうっていう感じだったんだよね。だからやっぱりまあそういうね方がやっぱこういう希少なお車を手にされますよね。はい、でそれで販売決まった後56件来てたかな、メールでお問い合わせ来てて、いくらですか、まだ売ってますか、どうですかみたいな話だったんですけど、いやもう次の日は電話来て、次の日はもう売れちゃいましたみたいな話でごめんなさいって感じだった車なんですよね。そんな感じでございました。はい、なので、今回のこの車そんな早く売れるかどうかは分かりませんが、はい、前回のあれを見てるとちょっと早そうな気がしますので、できれば気になる方は早めにお問い合わせをいただけるといいんじゃないかなと思います。はい、 OK ですか。はい、もう暗くなったんで締めは車からにしましょうか。もうほとんど見えてないですねこれ。俺見えてない、はい、本当そう、はい、ルームランプってあるのこれ最後お LED ですねやっぱり。じゃあそんな感じで、はい、最後ですから顔を見せて気になる方はお問い合わせください。ご視聴ありがとうございました。また引き続きよろしくお願いします。今日紹介させてもらうのはこちらの車です。インテグラタイプ R、 結構珍しいでしょ。4ドアセダンのインテグラタイプ R、 ホイールがね T37 16インチか、はい、なんか改めてセダンの後ろって乗ったことない。意外と乗れるね。